はいどうも、シャームです。こんにちは、ツナキャピでございます。今回はですね、1月に動画を出すと言ったけど結局上げてないので、パソコンの紹介、新しく買ったんですよ。ツイッター見てる方は分かると思うんですけど、買ったんですね。なので、それの軽い紹介と、紹介ですね、紹介だけですね。はい、やっていきたいと思います。本当はですね、普通のマインクラフトの動画を最初だから上げようかなと思ったんですけども、最初だから上げようと思ったんですけども、ちょっと今引っ越し先にいるんですけども、引っ越し先のネット環境がまだ整ってないということでね。はい、今までは親に、ネットのね、その契約とか全部やってもらってたんですけども、一人暮らしだし契約自分でやれみたいな感じになってね、自分でやってたら遅れちゃいました。すいません。はい、というわけでね、で紹介していきます。で、買ったのはガレリア、知ってる方多いと思うんですけど、ドスパラって会社の、有名ゲーミング PC ですね。ちょっと、紹介って言っても、ここ開けるだけなんですけども。で、ガルリアの GTX1060 のやつを買いました。さすがに1080はね、値段ぶっ飛んでたんで、買えなかったんですけども。正直そんなあってもいらんかなっていう。前使ってたのが670使ってたんでね、自分にしてはだいぶ成長してるんですけども。はい、こちらを買いました。で、他のやつはね、特に初期設定、そのドスパラの SSD とかのね、CPU とかなんかいろいろ変えれるんですけども、そこら辺は基本初期設定で、やってるので、変えたのって言ったら無料でできた SSD の 525GB にするやつと、あとメモリーを16、最初は8ギガだったのを16ギガにしたぐらいですかね。はい、そんだけ、終わり。で、次、こっち、これもなんかドスパラで一緒にこのガルリア買うときに、モニターもどうですかみたいな、あったんで、それで買ったんですけども、 XL2411 っていうなんかモニターですね。これは、120fps 対応のモニターということで、自分持ってなかったのでね、前使ってたの 60fps の普通のモニターだったので、はい、ちょっとこれを機に120fps 買ってみました。で、前のやつも一応使えるんでね、デュアルモニターで今後やっていこうと思っております。でもね、前のモニター液漏れし始めてるから、もうそろそろ寿命が来るはずなんだよね。だから、それもあって買いましたね。はい、モニター終わり。このモニターも結構人気だよね。人気っていうか有名だよね。結構前、ツイッターで結構買いましたとかいうつぶやきしてるんですけども、見てる方はわかると思うんですけど、その時に、僕もこれ使ってますみたいなのあったんでね。はい、終わり。で、次、マイクですね。マイクも、これは全然変えてないです。前使ってたマイクがこれなんですけども、これも前の環境ぶっ壊れてたんで、マイクのね、ここの、この部分が、やばい、顔面反響する。反射するだね、反響って言っちゃった。ここの部分ぶっ壊れてたんで、再購入しました。本当はブルーイエティとか欲しかったんですけども、さすがに、お金がね。はい、で、これは初めて買ったんですけども、マイクにつけるやつ。こうやってね、つけて、なんだっけ、ノイズを減らす、ノイズじゃないね、声のなんか、息の、っていう音とか減らせるやつですね。マイクノイズなの、わかんないけど。はい、そういうやつです。で、もう一つ、Amazon で買ってて、これは、インターフェースですね。なんか、あんまり聞かないんですけど、これは。でも、生放送主では結構有名なのかな。実況してる中では、あんま使ってる人見たことないんですけども、前と一緒のマイクなんで、ちょっとでも進展させようと思って、そうしたら、このインターフェースつけるのがいいかなと思って買いました。はい、以上ですね。ほんと、何の面白みもない動画ですみません。いや、本当はね、出したかった。出したかったんだよ。あと2週間後ぐらいに多分契約も終わって、工事もやってくれると思うので、2週間ぐらいを目指して動画投稿、ちゃんとね、マイクラの動画投稿をしていこうかな。
マイクラ、うん、ゲームだね。でまだね机も届くんですけど、これから、LG ディスク買ったんで、まあそれも今後ね、まあ PC 周り紹介時と、ん？ PC 周り紹介の時とかに、紹介してみようかなと思います。それではね、まだちょっとこの引っ越し先殺風景なんであんまりお見せできないですけども、最後まで見てくれた方、ご視聴ありがとうございました。